キチャンネル。キチョップ。こんにちは。さあ崖っぷち選手阪神タイガース。はい。はい。全12回フィナーレです。そうですね。最後になりました。はい、ね、うん。阪神タイガースの崖っぷち。はい。います？います。お。はい。こちらです。はい。大竹耕太郎。全然崖っぷち感感じないですけどね。いや崖っぷちです。あ、分かった。は2年目どうなるか崖、うん。そうそうそう。お2年目どうなるか崖プラス阪神の命運握ってますよ崖です。大竹投手がそんな握ってます？大竹昨年12勝2敗なのよ。はい。貯金10なのよ。これはもしこれが6勝、はい、だから7勝7敗だったら、うん、結構2位と肉薄してるからで、ああそうですね、この貯金10って、うん、はい、大エースでもなかなか無理だから、うん、ああそうですね、正直、うんうん、ダルビッシュとか松坂クラスでも貯金10って、はい、まあ、マー君の貯金24も異常だけどあれはちょっとね、伝説です。貯金10ってこうなかなかもう大エースでも難しいんだよ、うん、それが昨年貯金10じゃんね、うん、いや今年、はい、順じれますかっていう、そうじゃなくてもね、そうですね、そうじゃなくても12勝6敗とかね、うん、はい、でも十分じゃん、うん、十分です、うん、はい、それをね、先ほど袴さん言ったように2年目のジークスとも、うん、ともに、うん、どうですかっていう、結構阪神の命運も握ってる、はい、だからそこを、まあ、開幕投手で指名されてたけど、うん、青柳が去年不調だったからね、はい、どこまでカバーできるかにもよるけどね、うん、正直ね、そうですね、だって青柳が去年、うん、8勝6敗だから、はい、その前がね13勝4敗貯金9だからね、うん、だから要はおととしの青柳の貯金9を去年は大竹が貯金10で賄ったわけじゃんね、うん、エースの働きをね、プラスで村上投手も出てきますね、そうそうそう、うん、でその中でね大竹が自身としてもここでね2年目しっかり結果出すことによって居場所を構築できるわけじゃん、うん、それがねどうなるのかと、多分このオフも忙しかっただろうね、はい、うん、阪神に来ていやそうでしょうね、いろんなメディア出てましたもん ね今年29歳ね、うん、っていうところでは、うん、でも結婚もして、うん、もう今年しっかりね、うん、この場所を構築できるかどうか、今年本当に再10勝できたら、はい、もうバラ色の野球人生いけるね、いやそうですね、うん、だからもう人生の岐路です、うん、おあと阪神の名誉も似てる、うん、いや僕だってもし借金だったら、はい、ね、うん、ダメじゃんね、そうですね、うん、そう言ったらこう村上投手はまた、うん、去年が活躍1年目だったじゃないですか、村上は若いからまだあそっか、うん、そのね、まだ発展途上だし勢いもあるだろうしね、はい、そういったところでは、うん、そこまでの不安要素はない、うーん、正直そこそこ試合は作れそうだしね、大竹はもう長年苦労してきてやっと花開いてるから、うん、それを続けていけるかどうかっていうね、うん、ところではそっかそっか、うん、今年29歳だから、はい、重要な年になるんじゃないのかなって、うん、そうですね、うん、でもう一人、はい、漆原大勢、おオリックスから来た、うん、今年28歳、はい、ね、うん、まあ現役ドラフトで、はい、オリックスからね阪神に来て、うん、やっぱ一発目でね、しかもあの、うん、新潟医療福祉大学桐敷、うん、と一緒だから、あ、うん、先輩後輩、はい、ね、その中でやっぱ居場所がねバシッと掴みたいよね、うん、このリリーフのね、そうですね、でも結構熱いからね、いやそうリリーフが熱いところに来たという、でもあの岡田監督の叱咤激励もあるからね、はい、いきなりダメ出し食らうからね、うん、どんな実績やってもでいきなりダメやとかでね、うん、この前もよくバリバリ行かれてたしね、はい、うん、で大竹も復活したようにね、うん、チャンスあるからね、はい、そこでねこの1年目つかめればね、うん、いい感じのねスタートリスタート来てるから、でも1年目勝負だよね、だって梶谷とかでもね、はい、ホークスから来て、うん、ね、阪神でいい感じでね、はい、居場所を掴んでいったわけだから、うん、ね、そういったところでも漆原もねその新天地でっていうね、うん、まさに大竹投手のようにね、うん、こう漆原もねここでチャンスをね掴めるかどうかはね、はい、こう崖っぷちかかってるよね、うん、そうですね、掴めなかったらまた若いの言うからね、うん、どんどん抜かれていくから、移籍初年度って大事ですね、大事大事、うん、で、続いてこちら、はい、高橋遥人、今年29歳、いやもう持ってるのはすごいから、うん、ダイヤのエースなのか、はい、ガラスのエースなのかっていうことだから、うん、でも私この間阪神のキャンプ行ってきたんですけど、うん、ドラフト1位の
下村君に話聞いたんですよ、うん、でこう、まあ、2軍ですけど、うん、2軍でこう先輩たちのピッチング見てて、こう誰がすごいと思いましたかって言ったら、いやもう高橋遥人さんのピッチングにはもう見惚れて目が離せませんでしたって言ってましたよ。そうそう、いやすごいね、それはもう全員分かってんだよ。あもうそんなのは、でも今のそのまだ本調子じゃない状態で見惚れるぐらいのピッチングしてるわけですよ、うん、今年復活するんじゃないですか。いや技術じゃないから、体力だから、体力ですから怪我しちゃうから、技術じゃないから、だからダイヤのエースなのか、はい、ガラスのエースなのかって言ってる。でも調子戻ってもで、こっからもう30ぐらいになるから、うんはい、そっからもし壊れたら、うん、また今度回復するまで時間かかるからね。確かにね。であとはもうどんどんね、うん、いいピッチャー若いのがいるからね、はい、それこそもう高橋に代わって門別っていうのもあるわけよ、期待の出てきてますからね、保護先がね、うん、そういった意味ではもうね、もう素材は持ってるけどっていうのはあるんでね、はい、うん、もうそろそろ帰ってこないとね。そうですね、というか見たいですよね早く、うん、だからダイヤのエースなのかガラスのエースなのかっていう、はい、ところでは、うん、ね、ここはもうそろそろ年齢も含めてね、うん、こう勝負年になるんじゃないのかなっていうね。戻ってきてバッチリハマったら阪神さらにすごいです。すごい、そうそう、普通に投げたらね、前の動画で見たけど普通に投げたら20勝できる能力あるからね、うん、投げれればね、ちゃんと普通に投げれれば投げれれば、うん、でもそれが一番大事だからね、はい、無事これ名馬じゃないけど、うん、いやマラソン世界新記録候補なんだよね、うん、30キロまでだけど常にリタイアみたいな、はい、日々見ないけどみたいな、持たない常に30キロでリタイアみたいな、はい、まあ、ゴールしなきゃいけないからね。うん、続いて野手、はい、こちらです。はい、宇部の龍太郎。おお、そこ行きますか。いや、まあ、今もね、肩肉離れしてリハビリ中だけど、うん、坂本王国を気づかれたらもう坂本になっちゃうからね。今若干去年の終盤の怪我でも、坂本がかなりのアドバンテージで前行って行っちゃったからね、はい、ゴールデングラブ、うん、タイトルも取って、うん、ね、でしかも日本一にも38年ぶりになって、うん、でそこはシーズン終盤ね、うん、ほぼ坂本で、ね、クライマックスシーズン、うん、日本シリーズも駆け上がったわけでしょ、うん、はい、かなりのね前進してやるけど、確かにで今年ね、うん、頑張んなきゃいけないところで今怪我で出遅れでしょ、はい、めちゃくちゃ痛いですね怪我、うんうん、でこれでね坂本がいい感じでもう開幕からスタートしていったら、はい、坂本やめる選択肢がないもんね。ないですね。だからまあね、週1回とか出ることあったとしても、うん、もうメインが坂本で、うん、もう去年とかだったらまだまあ五分五分かなみたいな、はい、っていうまだ勝負付けできてませんよみたいな感じになるけども、うん、今年坂本がゴーンってなったら、うん、もう勝負付けできちゃうからね。そうですね、うん、で坂本選手がちゃんとこうバッティングの方も良かったりとかしたら、そう完璧にザ・正捕手になっちゃいますからね、うん、だからこれはね、まあ、怪我してっていうところはあるけど、うん、まあ、焦っちゃいけないけど急がなきゃいけないっていうね、うん、そういったところでは今年ねちょっと勝負の崖になるんじゃないのかなっていうね、はい、確かにちょっと立場危うくなってきますね、うんうん、で、続いて、はい、こちらです。はい、森下翔太。わー、あ、これはあれか、下からの突き上げが結構あるから。いや、いろんなメディア出たと思うだよ。はい、出ましたよ ね楽しかったと思うんだよ、うん、ね、でも、はい、今年もグワーン行かないと、うん、はい、他に若いのがいっぱいいるから。いや、そう、まあ、小野寺もそうだし井上もそうだしね、うん、いつももそうだし、うん、ね、前川もね、うん、そうだけども野口もね、うん、若いのがいっぱいいるから、はい、そうなった時に、うん、ね、森下もいい感じだと使われると思うけど、そこに誇示しないと思うのよ、うん、岡田さんも、はい、だ悪かったら使われなくなるやん、うん、だからその調子いいままいけるかどうかだね、はい、ここが勝負だね。そうですね、今オープン戦はね、うん、今日現時点では、うん、1割8分8厘です、うん、まあ阪神連敗中だからね、はい、全体的に打ってないけどね。そう、今オープン戦最下位ですもんね、うん、あ、チャンスあるね優勝の、うん、あ、でも去年ちょっとジンクス壊れちゃったのよ。あれ、そうでしたっけ、オープン戦最下位どこでしたっけ。広島だよね。確か、うん、あ、じゃあ優勝か B クラスかがなくなっちゃった、ね、ジンクスが終わっちゃった。でもここは頑張っていかないと、構築していかないと、突き上げにね、他のライバルたちもいるからね。うん、阪神オープン戦6試合で0勝6敗なんですね。オープン戦なんてあんな練習だから関係ないから、まあ、そうですよ、試しですもんね。オープン戦で騒いでんの、一喜一憂したい人たちばっかりだから、はい、大谷がホームラン打ったーっつって、うん、いや、オープン戦やで、うん、そりゃ打つやろ、今日あんだけ打ってんだから。そうですね、それに、うん、すごいです、どうですかって言われても、うん、いや、普通やろっていう
そんなどうびっくりするようなことでもないよ、はい、そもそも。でもオープン戦でこうなんか若手とかがホームランとか打ったりすると若手はね、はい、大谷とか若手じゃないじゃん。でも大谷選手はもう、まあ、もう打ってくださいって感じですよ、うん、だからそんな別にオープン戦なんてどうでもいいね、うん、正直、はい、勝ても負けてもね、うん、そうチームとしてトータルででも今年で見た時に、うん、近本とかは別にちょっと開幕に向けてなんでいいかもしれないけども、うん、他の若いやつらは結果残さないと一軍に入れないから、はい、まあ、立場のね、うん、違いがあるけども別に阪神が全敗してたところで、うん、正直1ミリも、まあ、勝つに越したことないけど負けたってどうってこともないしね、うん、はい、逆にオープン戦ね首位打者でちょっと入った瞬間全く打たないようなやつそうでいくからね、そうですね、うん、オープン戦なんて下手したら打たせてくれてるからね、はい、どこを打つか研究されてるってことですよね。そうそうそう、うん、どこを打つかはもう試してるだけだから、はい、あの始まったら、うん、そのデータをもとにどんどん攻めていくだけだから、はい、正直あの、まあ、打てないより打てた方がいいし、うん、打たれるより抑えた方がいいし、うん、負けるよりそれは勝った方がいいけど、うん、まあ、別にそれができなかったも許されるのがオープン戦だから、うんうん、いろんなことそのキャンプでやってきたことを試さなきゃいけないからね、はい、そういった意味ではそんな別に一喜一憂するほどでもないけども、うん、はい、頑張らないと居場所がなくなるからね、うん、選手たちはね、はい、だって阪神なんて本当に ポジション決まってないのレフトとライトぐらいやろ。そうですね、うん、そこはね誰が出てくるかっていうところはチャンスあるからね、うん、まあ、森下 も十分チャンスあるしね、うん、去年ノイジー選手森下選手みたいなところでしたもんね、うん、ノイジーももう出へんのちゃんたまにしかたまにしか、まあ、スタメン確定って感じじゃないですよね。全然違う、うん、だって外国人選手って嫌ばよ、はい、ワンアウト一塁で外国人選手がセンター前ヒット打ちました、うん、どういう心境だ、どういう心境やと思う。え、誰がの心境ですか。じゃ あのバッテリーからするともしくは相手ベンチからすると、うん、そう守備側とするとどういう心境になると思う。ワンアウト一塁でセンター前ヒット、うん、センター前ヒット、うん、心境としてはセンター前、あーでもまだセンター前でよかったですか。そうだよ、うん、ヒットでよかったな、なんだよ、うん、でホームラン打たれなくてよかったってことですね。そうだから要は外国人選手なんて、うん、ヒットもフォアボールも一緒やから、うん、いやヒットでよかったホームランじゃなくて、うん、っていう認識なんだよ、はい、そんです今おらんやん。いないですね、で今のでヒット打って喜んでるやん、うん、はい、それ求めてんのみたいな。そうもちろん昔のリック・ショートとかみたいな、はい、あとは西武のヘルマンとか、うん、だからヒット打ってもそこから盗塁していくとか別だけど、はい、もうヒット打ったら各駅電車じゃん、うん、正直、はい、いやヒットでよかったみたいな、うん、でもヒットしか打たへんようなやつだったら、うん、もう怖くもなんともないからね、うん、正直本当今なんかものすごい助っ人感のある外国人選手いないですもんね。うん、本当もうC で言ったらサンタのオスナ、うん、あまあそうですね、うん、連覇に。あとはまあねホームラン王だったけどポランコとか、うん、グランジェンダーポランコとかだったらヒットだったらよかったって感じだもんね、うん、ホームランじゃなかったらいっかみたいな。そうですね、そういう選手が少ないからね、うん、ノイジーもどっちかっていうともう最初から怖くないよね、うん、そんなホームラン打てないし、はい、ホームランばっかり。だからそういったところでは日本人チャンスあるからね、はい、別にノイジーミエセスがね、うん、いたからってねどうってこともないしね、うん、ポジション空いてるから、はい、でもそこで森下がねしっかりつ今年につかめればもう安泰だからね、はい、もうあと外野はレフト一つでしょうぐらいになるからね、うんうん、そういった面でも勝負の年になるんじゃないのかなっていうね、うん、ところです。はい、はい。